くださいね。油断したらやばい。油断した顔してると、目のつぶった写真とか出るかもしれませんのでね。まあ皆さん直してる直してる。どこじゃ化粧直さんで化粧。まあこんな感じでねやっていきますんで、ね、よろしくお願いしますね。本当に、キュータあかんとかその辺は気にしないでください。キュミ気をつけてください。そうそう、5分から7分ぐらいのインタビューを、やります。で実際流れるのが、本当に7分あるかないか、だから10分ぐらいの喋、りやと思ってもらったらいいかと思います。だから物取りさんは4人いてるんで2分ずつ嘘嘘、その辺は喋りたい形でグループとしての意見とかいろんなことを言ってもらったらいいと思いますんでね、よろしくお願いします。さあ、それではねやっていきましょうか。あ、本島さんどこから時に、はい、痛み、はい、どこやったっけ、中津です。中津、あっちにあるな、はい、いいっすか、はい、じゃあ行きましょうか。はい、今日もね、頑張ってライブ&番組収録、はい、ね、稽古プロデュースで行いましたが、はい、ね、稽古さん大変ですね。今日盛り上がりました、ね、今日も良かったですよね、はい、皆さんね、はい、もう本当にいつもいいんです。はい、いつもいいです。そうだね、今日がいいんじゃないですよね。いつもいいんですよね。そうです、ね、はい、素敵なライブを聴かせていただいて、はい、素敵な仲間たちです。ですよね、はい、本当に何人ぐらいいるんですか、もう、ま、この仲間が。これ言うと月岡賞言わなあかんやな一番じゃあ、いや、増えてるし、はい、それだからね、本当にたくさんの方々に来ていただいてね、はい、もう本当これ始まった時はですね、その1回だけっていうことないけど、まあ最初やろうか言った時にね、みんな呼べないと。そうそう、あの8人体制ぐらいでライブしないと面白くないかなって言って始めたけど、うん、ね、それだと全然ラジオの時に無理なんで。ですよね。5人減らして、うん、まあ減らしたしね、うん、でまあ8人来てもらってたとしてもね、1年かかっても友達全員呼べないということで、これは何回か続きやなあかん、はい、そう、みんな勝手に自分でね、会員番号が4000何百何十何万とか、はいはい、勝手に言い張るんですけど、そんなにおれへんのにいてるいてへん、もう本当にね、もう最近近畿だけじゃないでしょ。いや、まあそれはね、はい、もうあっちこっち、はい、飛んでるでしょ、はいはい、埼玉県も言い張ったよでしょ、うん、ね、もうそろそろ海外は行かない。ねえ、海外も行って、四国ね違うっちゅうね。まあまあね、本当に海外からも今度ゲストが来てくれたりしたら面白いですよね、はい、そんなところをね、はい、やって、ま、いきますけどね、はい、まあまあお相手はマットとケイコ、ね、よろしくお願いします。やっていきますんでね、まずゲスト呼びましょうか、はい、ね、いや、ありがとうございます。まずはゲストに1番目、今日ライブトップバッターで、あ、トップバッターじゃない、トップバッターはけいこちゃんだね、はい、2番手で演奏していただきました、へいちゃんです。どうもへいちゃん、ねえ、このへいちゃんね、なかなか高校時代にバンドやってたということですけど、中学高校ってやったんですよ。中学はアリスやってましたね、はい、高校はちょっともうあのブルースで、おう、バッキングのリードじゃなくてね、はい、サイドだけやってて、あ、いいじゃないですか。で、仲間になって解散して仲間になってね、まあ、バンドでそうですよね。お前今前はその話題やったよね、なんか言われて、うん、やってないのかい言って、はい、で、僕一人だったら寂しいんで、うん、みんなでまた作ろうね言うて作ってないんですけどね、あ、今一人で、はい、一人って気楽でしょ。気楽ですね、たくさんいるともう音合わなかったりとか大変やしね、そういうのもあるからね、もう喧嘩のみたいなね。でも一人って言うけど、最近ご自分の会社の大方、はい、社長なんですけど、あ、すごいね、ご自分の会社のところでライブやってたよ、この前。じゃあバーベキューですよ。バーベキューやけど、それにプラスライブして社長自ら歌って、はい、あ、いいですね、だいぶ分かっちゃったな。いいお肉やから無料でやってねいう感じ。あの福利厚生費で落とせるじゃないですか。その領収書ないんですよ。まあまあ、せやけどね、そうやってね、従業員の方々も呼んで、みんなで楽しくバーベキューとかやるとね、そこで音楽が
あるかないかでね、変わりますよね。楽しくやっておられるということですけどね。まあ、今はお一人でずっとやっておられますけども、はい、今後増やしていく予定なんかは、まあ、今東大阪のでやってるんですけど、はい、愉快な弾き語りの中大体11名いてるんですけど、はい、今度7月29日も布施のキルナーいうライブハウスで、はい、みんな一人20分全員でね、あでライブやるんですけど、はい、でこの前12月やって今度7月と、はい、年に2回ぐらい普通は月1回近所のカラオケのところで1言うね、はいはい、森川市の、はい、そこで月1回やってるんですよ。でみんな集まってね、はい、それはまあオープンマイクみたいな感じで、うん、でも受けになったら、ああいいですよね。2回だけ、で先月初めて試みたんですよ。2回かけてね、30分、はい、30分、今まではもう1人3曲回しとか、はい、少なかったら3曲2回回しとかやってた、はい、でこの前ブッキングやったら結構みんな好評やったもんで、はい、だから2ヶ月に1回か3ヶ月に1回ブッキング紹介、あいいですね、そうやって楽しくやれればね。先ほどからねちょっと気になってるんですけど、はい、隣になんか一人来てはる、僕の親友です。さっき親友になったんで。あそうなんですか、はい、何しに来てはるのかちょっとわからないんです。なんか調査し、僕の身の回りの調査かもしれないね。あなんでそんな面白いやつね。めちゃくちゃ今日うちの奥さんが手配したんかな、はい、ちゃんと言うたとこ行ってんのかなって、はいはい、探偵さんかもしれない。あそういうのでね来てはって、こんな格好してませんけどね、はい、探偵さんがこんなん振られてどうするの。どう答えるの。伊丹から来ましたハッピーマンです。あかんあかん、この後人違い起こりますね。通りすがりの菅谷さんですけど、はい、ね、すがるとかすがりとか、ね、もずくとか、ね、いろんな名前がありますけどね、はい、すがりんとか、はい、すごいな。今日ねとりあえずここへ来ていただいたのはね、平ちゃんと一緒にちょっと一曲やっていただいたんですね。はい、2曲です。結果的に2曲ね、ちょっと参加させということで。いやいや怖い怖い、そういうことにしてきます。あ怖これでも参加させて俺が言うたっていうのをトールが知ったら、はい、多分なんか説教になる。あここカットしたらあかんよ。ここはね、ここはちゃんと出すからね、自分で出せ言うて出たっていうことを、うん、ことをはっきりしとかないとね。いやそんなことない、僕が歌ってって言いましょう。これ優しい、ヘイちゃん優しいねんけど、はい、これ俺にはこう言うてみんなの前でも言うねんけど、はい、多分 LINE かなんかでいやあいつ勝手にできて勝手に気温でとかって、はい、それで自分のユニットのみんなで仲違いしてでも大丈夫ですか。昨日12時ぐらいに一緒にね、はい、いとったんで、はい、久しぶりに思ったから、うんで歌ってという12時間ぶりに、ね、いやだってわざわざユニットの応援行かんとこっち行ったよ、そっちへ。えそうなんですか。そうよ。いやあれはトールが留守番しとけって声でかいまあまあまあその辺の話は置いといて。いや面白すぎ、須田ちゃんの話聞きたいちゃうね、はい、ヘイちゃんの話聞かなかった、はい、わかりました、ね、はい、もうライブも邪魔したことやからね、ちゃんとね。いや邪魔じゃないですはいはい、ね、そんなんね、ヘイちゃん何やらね、MC でも言ってましたけども、奥さんと仲が悪い。いや、仲はいいんですけど、今ちょっと喧嘩中で。いや、これ。今日で5日目ですから。あ、5日目。昨日も寝てから帰らなあかんからって、タイミング測ってましたからね。はい、この話ね、全世界に飛ぶんですけど、いいですか。あ、いいです、いいです。いいですか。はい、年に6回以上は毎回あるんで、はい、今回はだいぶな、いや、いつ僕がごめんって言うかのね。ああ、はい、ゆい。やっぱ男の意地ってあるじゃないですか。いらん。今度一日後はしゃろうとかね。いらんってみんな言ってる。いらん。いや今日は無理やから明日にしてみて。今日みんなの応援受けて今日ゆい。いや応援で、またややこしになるからね、あんた本気ちゃうやろとかね、あ言われたから謝んのあんたとか言ったらね、はい、俺から言ってきましょう。いや、もっとややこしないややこしややこしあんたなんで人回しみんなで行こうか今日みんなで謝る。もう先謝るわ、ほんだらそういうのがまとまるわ、今言うとき今ややこしになるわ。まあまあそれよりね、喧嘩するほど仲がいいって言いません。それが言いたかったんですけどね、本当にね、
仲の悪い方々は喋りもしないですからね。喧嘩せえへんって昨日も言われたんですけどね、はい、でもやっぱりね、やっぱり辛いですよね、喧嘩するとね。あ、今日のあの演奏にも影響しました。しましたね。なんかこと思い出したね、はい、刃、今日スイカズの刃とかね、はい、あの言葉を歌いながら、あ、今日も刃が来るかなとか思いながら、ね、家帰ったら、はい、だから今日もネタぐらいに帰ろうかなみたいな。なるほどね、ネタぐらいにね。12時前ぐらいに、はい、どないしようかな、時間つくしね。じゃあ帰りますよ、まっすぐ。まあ、あの、一番つぶしするんやったら菅田さんいてますんで。あ、いや、早く帰ります。いい変わりそうやから、早く帰ります。え、昨日お二人で何してたんですか、菅田さん。知らんけどね。言えるか。ちょっと言われへん。言えません。あ、なるほど、そういうことやった。まあまあ、そうやけどね、最近ね、あの、通りすがりでいるより他の人といる時の方が多くないですか。いや、結局ね、あの、お前留守番しとけって言うて、はい、行くねんけど、昨日も今日聞いたら実は恵子さんと2人で、それも今日知った、はい、しかも恵子さんから聞いて知ったって、はい、あの、2人で出てましたよね、はい、で、それも Facebook にドーンと2人で、まだ出てない、出してないから、はい、忙しかったで、そんなんがあるからね、うん、まあまあ別にいいんちゃうの、ソロでやったら。昨日ね、すごい展開。ソロでギター弾いてね、はい、泣いたかな、歌。すごいすごい、見たい見たい。どこでだ、ラップしろ。何も言えなくて。で、夏、うん。うん。何も言うな、お前。っていうやつ。よ、上手だったでしょ。あ、はい、と思いますけど。はい、いや、やったと思いますね。あ、おったな、僕、横にな。入れました。上手でしょ。引いてあげたん。え、引いてあげたん。引いてあげたん。いやいや、自分ね、うん、できんねや。鍵盤もできるらしいね。あ、ほんまに、うん、え、結構できんねや。いや、そんなことないです。そんなできないです。引いてるもん、変だった。いつもより。何に怯えてるんですか。これね、流れたらね、トールさん聞くのが辛いねんな。いや、そんなことない。今日1時間番組に全部間に合わへんのちゃう。あ、もっと喋る？いや、もういい。トールさんが不満とか言うてもええよ。全世界に。うん、全世界に。ええな。あの、今ね、でも、あの、恵子さんとずっと、この間、カラオケボックス4時間ぐらい、個人練習2人で、マンツーマンでやってたらしくて。はいはい。で、僕らがね、ちょっと、その発声おかしいんちゃうんって言ったら、それ1回で終わんねんけど、はい、延々言われてたらしい、4時間。で、帰ってから電話してきて、苦しかったな。つらいって言って。ああ、きつ。まあまあね。わかるわ。まあまあね。まあそんな、あの、菅田ちゃんの話は全てカットするという。ヘイちゃんですけどもね。そうなんです。そうなんです。今日はもうやっぱりヘイちゃんがメインですからね。ヘイちゃんちゃうで、ヘイちゃん。ヘイちゃんね。ヘイちゃんは大阪弁。関東はヘイちゃん。あ、そうですね。人によってね、その発音の仕方っていうのがいろいろあるんですよ ね、まあ、せやけどね、いろいろと活動されてるということですけども、はい、今後、どんな風な楽しむことをモットーにと書いてますけども。そうなんですよ。違う、真剣。え、真剣、すごい練習してる。真剣にするから楽しいね。うん、ね、ちょっと誤解するもん。ああ、そうかそうか、やっぱり奥さん。あ、そういう意味でね。奥さんなんで出てきた今。違う違う、すごい音楽真剣、すごいあちこち行ってるし。あ、で、一ではあの音響セットして、はい、ミキサー買ってね、自分のお金で。そうそうそう、すごい入れようとするんですよ、一っていう。一ってすごくいいんです。さっき言ってましたよ、森川地でね、はい、普段カラオケボックスみたいなとこなんですけど、はい、そこちょっと一日夜借りてね、はい、今日のメンバー呼ばんの悪い、ウッキングで呼ぼうかな、うん。いや、ちょっと段取りありますやん、恵子さん。急に言われたらやっぱりね、うちの面々おるから ね、 そ、 うだね、そこ優先でせない、また揉めますやんか、ね、一組ずつプラスして。ああ、オッケーオッケーオッケー、ね、やっと頼ますね。はい、わかりました。わかりました、ね、で、マネージャー駐車場管理、あの赤い電気ついてる、そうそうそう、あれで、わかりました、ね、誘導灯でね、ラジャーこう、じゃあ、こっちこっちラジャーね、お願いします。ガードマンさんね、お願いします。あ、まあまあ、そんな話尽きないんですけどね、今後もね、今日は来ていただいて本当にありがとうございました。
今後も活動期待してますので、はい、よろしくお願いします。ありがとうございました。